こんにちは。ロマン間違えた。模型のロマンを探索するわけじゃ探索です。じゃじゃーん。今回この探索のカエルメインキャラクターがちょっとふにゃふにゃしてて、こうちょっと一人で座れないので、ボヨンボヨンってなるので、うわめっちゃドアップ、ボヨンということで、これを中に仕込ませて、で自分で座れるようにちょっと教育していきたいと思います。これをこの中に入れて、こう背骨作ってあげて、頸椎、頸椎どこわからんけど、この手、足、足もこんなボヨンボヨンしてるので、ちょっと手術、この子に手術をしていきたいと思います。ではオペを開始します。ごめんよ、麻酔した方がいい。チョキチョキ、ちょっとこの糸を切るわ。ちょ、このハサミめっちゃ切れんけど全然ダメだ。ミス。一本の糸で二重になってんだな。よっ、切ろっか。よいしょ、綿が出てきました。この子が取れないか。ちょっとこっちももうちょっと上まで開けてみます。あ、こっから違う糸になってるぞ。よいしょ、これ取って、ここからちょっと違う糸になってるので、ここからもう一回切ります。切れない。あ、ニッパーがいるな。ニッパー、あ、あ、お得意のこの、わーめっちゃ使えるなこの子。ニッパーで切れるんかな。お、切れない。ちょっとデザインナイフで。切れた。もっと戻せるかなこれ。すごい。こんぐらいにしとく。もうちょっと開けんとダメかな。
から一応指が入る状態。ちょっと頭入れてみようか。全然ダメかな。入ります。ズズズ入った。そしたら腕入るかな、これ。こっからこれ曲げて、入らんよね、一緒に入れんと無理だよね。これそこまで曲がらんもんね。じゃあもうちょっとこっち、ああこっからまた違う糸なのか。めっちゃ綿が出てくる。どうなってんだこれ。ちょっと粗料理いきます。こっからなんか糸変わってる。うわこれ無理。あ、来た。すごいことになってるわこの糸。これなんか開けたら元に戻せる気がしないんだけど。よし、ちょっとここまで全部糸取りました。なんかいっぱい糸のカスがついちゃってる。ほで、この足はちょっと綿抜く？と綿抜いてみます。戻せるかなこれ。うわいっぱい入ってる。あ、なんかお米みたいのが入ってます。これどこにいたんだろう。この中、お尻にあったみたい。これこんなのも入ってる。なんかいろんな綿が入ってる。よし。で、こことここはつながってないわ。じゃあちょっと足のところはこの状態で裏から見るとこうなってるので、ここに穴を開けます。これでも一本の糸だけんさ、ここ取ったら全部ほどける気がするんだけど。ここの足の、あ、足に穴が
空いたので、ここにちょっとこの隙間からこの100均で買ってきたペレットを入れて、ここをふにゃふにゃの状態なんですけど、これをに重りを入れて、じゃん、それでちょっと固定していこうと思います。ちょっとかわいそうなことになっちゃう。ちょっとこの子をここまでやって、頭に入れて手にも入れてみました。そしてなんと足を入れた瞬間弾け飛んで爆発しました。ガーン、直せんかも。ちょっとこの関節を1個外して、サイズをもうちょっとこれをちっちゃくしてやってみようと思います。ちょっと1個関節をここ外して、ここの関節1個外して、はい、これが残骸です。これを外しまして、ちょっとここがなんか今内股みたいになって可愛いことになってますけど、じゃあここでこうひっつけていこうと思います。多分届くと思う。でここひっつけたら、ちょっと今この状態で立つかなと思ったけど立たないので、もうちょっとこれを入れようと思います。はい、それではこれを取って、ここがくっつけれそうになってきたので早速縫っていきたいと思います。結構避けてしまいましたね、この人かわいそうに。んで、うちにあった糸がこの色とこの色があって、まあ微妙に違うんだけど、どっちかな、まあこっちだね。じゃあこれなし。じゃあこっちでやっていきます。起きて起きて、手術は終わったよ。抜く、おっとっとっと、むく。はい、自分で座れるようになりました。手術は成功しました。このカエルくんをこの間登場させた時に Amazon のリンクを貼ったら、なんか在庫が速攻なくなってすごい人気だったんですけど、まあ、今回も需要はないかもしれませんけど Amazon のリンクを貼っておきます。じゃん、ちゃんと元通りになりました。またね。